はいどうも皆さんこんにちは、かおるです。今日はですね、ちょっと私ですね、ヒゲの脱毛に行っておりまして、今ちょうどヒゲの脱毛直後なんですね。なのでこうやってちょっとマスクをしてお話しさせていただいてるんですけども、今日はなんと JAL からあるものが届きました。それがこちらです。はい、じゃん。はい、JAL グローバルウォレットと書いた封筒がお家に届きました。これからですね、こちらの開封動画をしていきたいと思います。実はまだ開けてないので、これからハサミで切って開けたいと思います。やっぱね、こういうね、あの封筒が届くとちょっとテンション上がりますよね。そう、分かる人には分かるはずね。あのさ、 JAL の JGC 届いた時とかすごい興奮しませんでした皆さん。やっぱりね、こういう何かが届くってすごいいいですよね。はい、開けていきたいと思います。お、まず出てきたのが、はい、まずこちらが、スタートアップガイド、はい、スタートアップガイドが入っています。それとこちらに、お、JAL グローバルウォレットってちゃんと書いてありますね。ちょっと裏がね、ちょっと歯の住所とか書いてあるんでちょっと見せられないんですけど、お、ちょっと待ってください。これで見せられるかな。じゃじゃん。はい、色違いますよね、これ。あれ、ホームページと色が違うぞ。なんでだ。今調べたところによると、 JGC 会員はあの違う色が配られるそうです。はい、すいません、こちらがですね、 JAL グローバルウォレットになります。色違いますよね。あ、こっちの方が見やすいかな。こっちの方が見やすいと思います。はい、普通一般会員はこっちが白で、こっちの羽の部分がグレーだと思うんですけども、 JGC 会員の方はこの色が送られてくるそうです。はい、今私開けて初めて知りました。へえ、なんかこっちの方があれですね、ちょっとあのディープというか、ちょっと落ち着いた感じの件名になっておりますね。はははは。それでちゃんと裏には名前を書いてということでですね。で、こちらのガイドには、はい、まず JAL グローバルウォレットへアクセスして、会員サイトにアクセスして、あ、仮登録、本登録で、ご利用コースの選択、はい、2つあるそうですね。こちらショッピング TM コースとショッピングコース。なるほどですね。はい、それでですね、私なぜ今回この JAL グローバルウォレットをあの取り寄せたかというと、私結構ですね、キャッシュレス派なんですよ普段。はい、私の買い物ですね、結構キャッシュレスが多くて、私このようにですね、実はじゃん、あのキャッシュレス財布っていうのをちょっと持ち歩いてるんですね。はい、私は普段ですね、これにあの各国の IC カード、日本だったらスイカ、オーストラリアだったらオパールカード、イギリスだったらオイスターカードですね。はい、そちらをあの入れて持ち歩いてます。その中にですね、こうやって JAL グローバルウォレットも入れて今後持ち歩きたいなと思います。これでですね、あの飛行機の国内線であれば、こちらタッチデゴを利用できるので、 IC カードとしても使うことができます。これでですね、またキャッシュレス社会を、また、有意義に過ごすことができるかと思われます。はい、ということでですね、今回 JAL から送られてきたんですけども、今日実はですね、クリスマスなんですよね。はい、今回なんと12月25日にこちら撮影しております。でね、あの JAL さんからのクリスマスプレゼントをいただいたということで、しかもですね、券面の色が違うというサプライズまでいただいて、とてもいいクリスマスになりました。それでは皆さん、良いクリスマスをお過ごしください。どうもありがとうございます。